リエラ、大丈夫か？クルト、何が起きたの？急に目の前が待て、誰かいる。あなた方は何者ですか？魔法陣から現れたということは異世界の方々だと思いますが。異世界だって、ここはマーベルランド、永遠砂漠の地下最深部です。マーベルランド、聞いたことがない国だけど。いや、彼女は異国ではなく異世界と言った。それはどういう意味だ？この魔法陣は様々な異世界と通じてしまっています。おそらくあなた方は異なる次元からいらしたのでしょう。名乗るのが遅れましたね。私はワルキューレ。お名前をお聞きしてもいいでしょうか？ワルキューレさん。俺がセブン、彼女が13だ。セブンさんと13さん、番号のようですが、それがお名前なのですか？大の規律で本名は名乗れない。理解してもらいたい。では最初にクルとリエラと呼び合っていたのは。すいません、聞いてしまいまして。ではこうしましょう。私も名前を番号にしますね。私のことはセブンティーンと呼んでください。よろしくお願いします。セブンさん、13さん。それって意味あります？ワルキューレさん。セブンティーンです。はい。そもそも17番の欠番じゃなかったような。俺は何でも構わない。今重要なのは状況把握のために情報を集めることだ。いや、セブンティーン、もう少し詳しい話を聞かせてもらえないか？
ワルキューレ、いざ参ります。始めるぞ。いいね。大丈夫。こいつらも運がねえな。それじゃないんだよ。これスケロンだ。遊び相手になってくれるか。泥でも舐めてろ。さあ飛ばすぜ。一気に来ちゃう。さあ飛ばすぜ。エレクトログレネード。始めよう。見てろよ。力を合わせてレファついていくからね。校舎も勘弁なリーメル。ガオ撃。そうでしょう。セーバー。私たち強くなりましたね。答えは必ずある。もらった。続けろ。抑え込むぞ。逃がさない。当てる。機銃操作。この距離なら。狙う。続けろ。よしか。いいぜ。頑張ります。絶好調です。壊せよ。行きます。行くぜ。行くで。こらえ。行きます。大神よ、隊長、その隙は見逃さん。見てなさいよ、カイト。正義は必ず勝つんだ。いいコンビね。俺はここだ。ねねこなのだ。2.1流。押して前よ。簡単の一撃を。眼前の手、ここは助立ちする。よーし、ガンガン行くわよ。行かせて。
よ。三重抵抗最高ランマー天地一打最高ランマー天地一人々の幸せ、平和を守るために戦う。そう出番ですね。ジェミニサンライズ、やったね。祈りなさいって通り。さあ、では打ち込んでください。おめだね、ヘイゴのごとく。下手だけど打つよ。じゃあハンマーくれ。それそれそれ。よっしゃー。エリカ、行きまーす。お仕置きですよ。レッドさんの力見せてあげるよ。炸裂で弓へ。リグネ流拳法一必殺剣ランブリングホイール。なんかテキサスを思い出すな。行くよ。まごまごしてエイモス天の黒いね。ほらほらほらコラッシュ切り裂け疾風ハークロスレンゲ君のこれで決めるよ。まったく大したことなかったわね。さすがと言わせてもらう。いいじゃろう。中国4巻き込まれても知らんぞ。私に背中を預けて。勝利だよ。ネクロディナリア地獄へ落ちるがいい。シャドウブレイスピニングパードキーソウルフィッシャドウブレイ日々の鍛錬は嘘をつかないわ。遠慮なく本気で戦わせてもらうぜ。そうだセーバーこれでどうです？これでどうです？こんなんじゃフレンに出番だな。俺の俺を誰だと思ってやがる。食事を取らせてもらう。さあラストダンスだぜ。俺様は泥でも舐めてろ。頑張ってくれてやるよ。こんなんじゃ乗れねえって本気出せよな。出す前に8月に頑張ります。お不意をついてぶっ殺せ。ぼーっとしてるなよ。気になる見えた。さえもんだろ。滑り込み消えるます。ほど目を刺させてもらうぜ。打ちますそこもらいます。手加減をなしろ。とっておきです。コアを回収。私ってね。負ける戦いはしない。奥義で決めるかな。ヒント五行封じ天よりされ。まだまだ先は長そうだけど頑張れ私。まだまだもっとやれる。
れは帝国軍の巨大戦車エヒドナ。どうしてこんな場所に。それはこちらのセリフだ。どんな策を使った？この力はあなたは何者なのです？帝国軍のバルキュリア、セルベリア・ブレス大佐ね。その軍服、あの黒い部隊ネームレスと言ったか。ならば私は帝国軍ガリア方面侵攻部隊指揮官セルベリア・ブレス大佐。機関らに問う。ここはどこだ？そしてどうして我が軍の戦車がここにある？同じ世界の仲間というか敵同士かな。ここは争ってる場合じゃないと思うがね。そういうことってね。ドンパチやらないでまずは話し合わない？バルキュリアのこの子がバルキュリアのセルベリア・ブレスちゃん。うん、なるほど。喋ってる場合か。どうするんだ？何者だ？ただいま参上いたしました。ご希望のものを運んでまいりました。サヤのクローン、刀か。そいつは白夜。いや違う。そういうこと。その名も白夜カイ。なかなかビビッドな色合いでしょ。せっかくじゃからその赤い白夜を選んだっちゅうことかの？以前見たものは次元に穴を開けるものだった。今回は何が違う？制御してる子が違うのよね。見てわからない？刀を赤く塗っただけじゃろ。そんなことはありませんのです。アホっぽんなちびぎつねは引っ込んでてください。にゃに？いきなり出てきて人をあっぱらぱ扱いすな。赤棚さん、あまり
おしゃべりなのはよろしくないと思いますが。Oh, sorry。でも喋らなすぎもパッとね。そうなのでしょうか。私も喋った方がよろしいですか。そうそう、その方がso good。陽気に行きましょね。おいさや、どこをどう魔改造したらこうなるんじゃ。なんかうちの北米支部の子と喋り方が似てるのよね。まあ人格のモデルが違うからだけど、ただ彼女たちの実力、そして白や貝の力は本物よ。さて行くか。始末する。気楽に行こうや。行くわよ。私ですか。ここはまずは2、3枚取っとくか。生き様せてもらうんだ。絶好調だよ。こっちガンガンと俺は早いぜ。カードオープン。こっちガンガンと俺は早いぜ。切り捨て